西鉄福岡駅には今日午前、鷹の祭典2023特別デザインのラッピング電車、活像電車がお目見えしました。活像電車の出発を前に、西鉄福岡駅の駅長とソフトバンクホークスの球団マスコット、ハリーホークが運転士にオリジナルヘッドマークを授与しました。活像電車は鷹の祭典2023のユニフォームカラー、活像エメラルドと同系色の西鉄車両に選手の写真や直筆メッセージなどがあしらわれています。この電車を見て朝の大変な時間少しでも元気になっていただければな、そして鷹の祭典一緒に盛り上げていただければというふうに思っています。鷹の祭典活動電車出発。このラッピング電車は今日から今月30日まで西鉄天神大牟田線と太宰府線で運行する予定です。また西鉄福岡駅のときめき広場には今月8日と9日に近藤健介選手と柳田悠岐選手のオブジェが飾られます。